はい、今からね、こちらの新世界市場の、あのアーケードのね、あの中に入っていきたいと思います。私これね、いつも帰るときにちょっとね、入ってみたいなと思いながら、いつもね、素通りして通るわけなんですけど、ちょっとね、またのゆらゆら動画でごめんなさい。私はね、ここを通るのがこの時間帯初めてとなっております。ちょっとね、一人で通るのは怖いです。まあ、別にね、こちら怪奇現象がどうのこうのとかそういう場所ではございませんけど、なんかね、私からしたらちょっとここはね、怖いイメージの通る場所となっております。多分ね、確かこのもう通りはだいぶね、お店の方ももう閉店していて、やってないね、このアーケードの中の通りになってたと思います。こちらね、なんか写真がありますね。何でしょうねちょっと不気味チックな通りになるんですけど、まあね、なんかこう何店舗かはこんな感じでね、お店をやってるとこもあるみたいなんですけどね、ちょっと気の小さい私からするとちょっとね、ここの通りはね、ちょっと怖いなというイメージがあります。皆さんどうですか？なんかちょっと怖いイメージありません？まあね、こんな感じでカラオケ店もやってるみたいなんですけど、私はね、いつもここを通ろうと思いながら一度もね、通ったことないので、初めてね、この動画の方を投稿してやっていきたいと思います。こちらがね、なんかこの猫とかね、こう不思議なものがあるんですけど、こんな感じになってますね。次ね、反対側を写していきたいと思います。はい、次がね、リターンする反対側となっております。だいぶね、ゆらゆら動画になってるんですけど、すいません。こちらね、ちょっと奇妙な女性の像があるんですけどだいぶ怖いです。怖いですね、これね。こんな感じになっております。これね、ちょっと触って失礼なんで、元のね、方向に戻しておきます。お店さんにね、迷惑かかっちゃうんで。皆さんもね、こういう動画を撮った場合は物をね、動かしてもいいと思うんですけど、もしね、動かした場合はちゃんと元にね、戻しておいてください。でね、いつも毎度毎度のこの落書きですね
どういう基準でこういうふうな落書きの表現をするのか分かりませんが、これ透明のカーテンまでにもね、落書きをしています。ね、あのカラオケをされてる方もいるみたいなんですけど、私はねちょっとこの通りがね、いつも怖いんですよでもね、あのいつも反対側を撮っているだけで、こういうふうにね通ったのは初めてです。でこちらもね、落書きがあります。意味がわからないですね。何の表現の、落書きかはちょっとわからないんですけど、こんな感じの、落書きですね。わ、これすごいですね。落書きだらけですよ。こういうね、落書きの表現する人は何をね表現したいのかがちょっとわからないんですけど、またね、外国のねおしゃれな落書きとはまた違うんでね。あとこちらのこういう落書きとかね、ちょっとよくわからないですね、こういう落書きの表現がね。でこちらですね、なんかこうおじいちゃんのね、なんかこのお店の 人なんでしょうね。これちょっと夜見ると多分怖いと思いますよ、これ昼間だからこの今のね、あの写真は普通に見えると思うんですけど、これね、今の写真ねこのお店のおじいちゃんかどうかはわからないんですけど、絶対ね、あの時間を踏み外して、あのもっとね、あの暗い11時とか12時見るととんでもないことになると思います。まあね、あのゆらゆら動画になってごめんなさいね。はい、戻ってきました。あとね、こちらなんかこう一瞬なんかホットドッグの絵に見えるんですけどこれなんでしょうね。あ、違いますね、あのカツ屋さんですね。坂本お肉の店、上ヘレカツワンパックの400円のね、あのカツサンドみたいなやつですね。あー、ここもね、ちょっと夜を見るとなんかね、ちょっとイメージが違ってくるんで、まあね、ここら辺の周辺に住んでる方にちょっとね、イメージの悪いちょっと言い方になっちゃうんですけど、まあこんな感じになりました。またね、私こんな感じの動画をどんどん投稿していこうと思いますので、またね、どうぞよろしくお願いいたします。